ラクゼーション整体スタートします。よろしくお願いします。今日はメガネを忘れてしまいました。ちょっと雰囲気違うかな違う復習というか最初に話したリラクゼーション整体とはってところなんだけど、痛み、お客さんどうしてもリラクゼーションに来る人でもなんか痛みを軽減したいとかしたくために来る人っているでしょ。実際癒しも求めてるんだけど、凝ってるところも揉んでほしいんだけど、そこだけじゃなくて、なんか辛い痛みとかがあったら取ってほしいわけですよ。だから両方ミックスして考えることによって癒しだけ癒しだけではなく、言い方あれですけど治療系の人たちも対応できると。それで私が言いたいのはリラクゼーションの目線で治療を考えること。なんとなく言ってる意味わかる？もうがっつり治療系っていうのは別の世界で分野でいるじゃない。そういう人たちはやっぱ細かいところまで勉強したり、内臓がとかいろんな、すっごい細かいところを勉強していろんな原因を突き詰めてやってるけど、結局ね治療系の人たちも困ってるのは原因っていうのはね一つじゃないからね迷っちゃうわけなのよ。答えがないの。結局その人によって違うので合わせることがポイントなだけであって、結局ね深掘りしている仲間とかも結構いるんだけど、例えば鍼灸で経絡で狙ってそこになんていうの当てることによってどっかが改善するのを突き止めるためにいろんな勉強したりとか、でもね結局答えないって言ってた。そういう人たちも分からないって。なので私が言いたいのはリラクゼーション、癒しの中で痛みも軽減するってことがすごいポイントなんで、その中で今日やるのはまず今日やるのは問診と注意点ね。あと施術可能か、ここが分かるか分からないか。またね施術可能なケースっていうのは基本的にお店に来る意思があれば施術は大体可能なわけなんですよ。意思があるんで、もともとどっかがすごい不調で内臓がどっか悪そうな感じの痛みって全然違うじゃない。肩こりの痛みとは全然違うじゃん。施術受けようと思わないでしょ。そういう人って、そういう人ってまず来ないんで、それが落ち着いてきてその影響ですっごい体がどっかが辛いとか言ったらこちらの範囲になるわけですよ。なのでその辺をちゃんと考えて先に知っときましょうってことだよね。でここで言う今日のポイントは限界という言葉があって、限界を超えると判断した場合は医療機関を進めてください。これね必ずやってください。なんて言うんだろう、自分のところで何とかしようと思う心理があるわけですよ。特にバンバン直してやるぜ系の考えの人たちって、いやうちらの範囲じゃないところって絶対あるので、そう思ったらね医療機関進めた方が優しいわけですよ結局お客さんは。だしそこでちゃんと医療機関を受けてちょっと良くなったらこっちまた戻ってきてくれるんですよ。そういう信頼関係がここで生まれるってことだよね。もう絶対的なんだよね、医療関係を進めるってことは。あとその限界というのは個人的な技量も含みますってことが言いたいわけですよ。ここが大きい一番。だって人によって例えば経験値の問題だよね。私の場合頸椎ヘルニアとかは来たら対応可能なわけですよ。ただ重度中度軽度があるんで重度の人はできなかったりするんだけど、その判断ができるってことなんだよね、経験値から。で中度とか軽度の人は施術可能なので私はこういうスパンでやっていきましょうって提案ができる、こういう技量なんだよね。ぎっくり腰とかもそうでしょ。ぎっくり腰実際来たらどうゆみちゃんなんていう無理ですっていう、それとも無理ですとは言わないけどどうする？そのぎっくり腰を良くするためじゃなくてその関連してる筋肉をほぐしたりはしますよっていう感じだよね普通。大体、そういう感じでいいと思うんですよ。で経験積むうちにぎっくり腰ってこうすればよくなる、ああすれば立てるようになる、歩けるようになるっていうのが分かってくるんで、それで自信持って言えるけど、その自信過剰とか合ってない人がいるわけですよ。なんていうの、言葉だけとか。そうなると困るよね。お客さんが困るわけじゃん。
こう何回も通えば治りますよとかね、確信がないのに、結構あるんで、それに迷ってた時期もあるの。俺もカイロの勉強を、この業界入って2年目ぐらいにカイロの学校行ってる時に、カイロってどうしても治療系になっちゃうわけですよ。で何回コースっていうのが多いわけよ。カイロ1回いくらなの。リラクゼーションは何分でいくらもらうでしょ。60分でいくらでしょ。でもカイロの場合1回いくらなんで、分数がまちまちなんだよね。その中で例えば腰痛がある人がいるとして何回で治りますかって聞かれ方するわけよ。だからその時はまだ自信ないのに5回で良くなりますみたいなでも実際5回やって良くならなかったらもう来ないですからね。そういうところ、でもそういうね5回で決めつけること自体がもうタブーなわけですよ。その人の裏の環境とか、あとその人の持ってる性格とかもあるからね、やっぱりね。人によってだってこの痛みが例えば腰痛かったらどれぐらい取れればその人は楽になったって感じるかが人によって違うから、その辺もねあるわけですよ。そういうの全てトータル的に考えましょうってね。で限界の話なんですが、気質的疾患っていうのは内臓そのものに炎症やがんがあることにより症状が出現する病気などです。これもだって聞いただけでも範囲じゃないよね。範囲じゃないし、こういう人来ないよねまずね。ただこれが炎症とかがんが落ち着いてきた頃になんかすごいこう肩が凝ったとか背中痛いとかそういう場合が来る場合があります。そういうのはね私今まで何度もやってきました。ただ子供のを良くするとかいう意味じゃないので、本当にそうなると安心感を与えるような施術の仕方ガンガンやるんじゃなくて、こう気持ちよくやってあげるような施術の仕方になるんだよね。結構末期の人もいるんで、私やってて病院でだって行ってもよくやってたんで、管だらけの人もやってたからね管だらけってどうやってやるのって言って、だから管だらけの人やってたから要するに仰向けでもう動けないわけですよ。それで全身施術ができるようになったわけですよ、仰向けで。私はそういう経験があるからできるんだよね。でこういうお客様も施術者もわからない場合があります。そうだ、実際こういうものが起きててもわからない場合がお客様自体もあるわけじゃない。それなんかおかしいなって気づいてあげれれば最高なんだよね。あれ乳がんとかたまに言われない？ちょっとしこりがこの辺あるんですけどちょっと見てもらえますかみたいな。ない。私は何回もあるんですよ。ここにしこりがあるんですけど、こういう脇とかこれちょっと触ってもらっていいですかって。だからこれ触った時にがんのしこりってどういう感覚なのかってこっちが分からないんですよ。昔あったんですよ、そういう乳がんの触るこう模型みたいのが。で乳がんってこういうものですよみたいな。それを私何回か触って、あこういうもんなんだ、意外とこうコリコリ硬いよな、それ言ってあげて、今まで何人か乳がんの初期ステージ1の人いました。その状態だったらほとんど 99% 以上治るんで、そういうことも気づいてあげられればいいよね。ちょっと普通のね脂肪の塊とちょっと違う、似てるけどね。はい、あと次、あとね緊急を要する疾患もダメなんですね。緊急とは交通事故であったり循環器疾患、もちろん交通事故で例えばすっ飛ばされたわーんっつって声帯リラクゼーション来ましたってことはないよね。まずないんだけど、軽くなんかぶつけたりしてちょっと痛いんですけどどうにかなりませんかっていうなんかちょっと勘違いしてくる人もいるんです。勘違いというかお客さん声帯とかリラクゼーションで治ると思ってる人いますからね。やっぱねそういうのはちゃんと説明してあげないといけないし、打撲系は炎症が起きてるので声帯がやってもよくならないですね、全く。もうそういう別の機関に行くしかないんだよね、そういうのはね。基本的に安静とやっぱり例えばなんだろうアイシングとかテーピングとかね、そういう系なので揉んじゃダメです。例えばここぶつけ肘ぶつけましたって言った時に違うこっちが辛いからって揉むのはありです。でも患部は触らない方がいいですよね。捻挫とかも今までありました。捻挫でスキーでねじっちゃってなんとかなりませんかっていう、いやもうそうじゃなんとかなりませんよって言ったんだけど、なんかでもそういう捻挫とかじゃなくてやってほしいみたいな依頼が来て、で関連してる部位とかいろいろやって、自分の中でちょっと捻挫の調整とかもあるのでやったりして、
でもそこ自体はそんなに多少は改善してるよね、うん、そういうこともあるってことね、うん、で循環器疾患っていうのは、循環器疾患分かりますかね。血液を全身に循環させる臓器。さあその臓器はどこでしょう。心臓とかね、まあ他にもあるんだけどね、心臓ね、まあ基本的に心臓でね、あと血管などが正常ではない状態です。正常ではない状態というのは、例えば急性ね、心筋梗塞や脳梗塞など、もうこれだったらもう全然施術の範囲じゃないよね。可能なわけがないよね。まあこうなってると、だって普通の痛さじゃないじゃない。もう激痛バージョンじゃない。例えば尿管結石とか腎臓結石してる、うん、あれ異常な痛さなんですよ。私も一度やったことあるんだけど、あんな状態でリラクゼーションとかに行こうと全く思わないというか、救急車なんですよ。もう即救急車なんで、もうあの時の痛みは忘れないでもその時の痛みを知ってるんで、あ、なんかここが痛いってなると、あ、もしかして石が溜まってるのかな、詰まってるのかなっていう感覚がもう埋め込まれました、うん、相当痛かったです、うん、だって尿管に石が詰まって尿が膀胱の方に行かないんで逆流するわけですよ。で腎臓がパンパンに腫れてる状態が尿管結石ですからね。で後から石2ヶ月後ですよ。私手術が嫌いなんで、嫌いというかやりたくなかったんで、自力で水とかガンガン飲んでジャンプしたり運動したりして、ただ徐々にね1週間に1回病院行ったけど、徐々にこうコーナーで詰まるわけですよ。こう詰まって逆流するとだってパンパンになっちゃって行き場がないんで、それをでも飲み薬で血管をこう膨張っていうのかな、膨らませやすく飲むとスーッと一瞬で取れます。あ、来たなって分かるの。残尿感で分かるんだよね、あれ尿管結石って。残尿感がすごいのずーっとあるわけですよ。それがきつくなってくると、ああ来たな来たなって飲み薬飲むとスーッと流れる。これお客さんで出張行っててもよくあったよ俺。あ、やばい来ただなと思って、まずいと思ってだから持ち歩いてた薬、うん、で2ヶ月で取れて出たら、約1センチの違いです。1センチ1センチ岩みたいな、うん、そういうのが尿管結石、腎臓結石ともいうのかな、うん、まあだからその範囲じゃないということですよこれ。そうなるとこう異常な痛みっていうのは基本的に安静にしていても異常な体の痛みを訴えたりする人なんですよ。異常な痛みで、だからうちらの業界に来る、ね、お客様ってそういうことではないでしょ、大体ほとんどの人が。だからその辺がね、施術可能かの判断はもう事前についちゃってるわけですよ。でもそういう人が来ちゃった場合の話でね、来ちゃった場合に例えば顔に横断とかさ、胸痛、胸痛ね、胸が痛いとか動悸とか息切れが激しいとかねの場合はすぐにやっぱり、あ、これちょっと医療機関行った方がいいです進めた方がいいわけですよ。その辺の判断はこちらがしないといけないじゃない。お客さん分からないから。でも異常な場合ってやっぱり今まで何件かはあったんで、ありましたよ、うん、呼ばれて行ったらなんかのたうち回ってるわけですよ家で。と思って、これ整体とかそういう範囲じゃないでしょっつってお客さんにちょっと救急車呼ぶレベルですよっつって救急車私が呼んだことがあります。その場でそれ高層マンションだったけど、で来て救急隊員にいろいろ話聞かれていや私も呼ばれて来たらこういう状態だったんでつって、なんかもう入ってるような感じのたうち回ってるような、うん、でも結局原因が分からなかったその人後から言ったら聞いたら、うん、分からないことって多いんだよね原因がね、うん、という施術可能かの話出すけどっていう施術可能かの話ですけど、大体想像つきましたかね。うん、結構うちらも勉強しないとこの辺ねいけないよね、うん、はい。じゃあ次問診です。問診、まず施術する前に問診が必要なわけですよ。で基本的にはリラクゼーション整体と歌ってるから、先ほど言ったように痛みも軽減させたいわけですよ。辛いとこの癒しだけではなく、疲労を、ね、改善するだけじゃなくて、そのために必要なのはやっぱ問診なんですよ。問診、どこがどう痛いかとかね聞く問診して、次に触る触診で
で実際に施術しました。でもここで終わっちゃうでしょ、大体の人。終わらない？ゆみちゃん。どこがお辛いですかって聞くじゃん。あ、肩ですっつって。で、まあ軽く、あ、硬いですねって触診。で、施術する。はい、終わり。そうだよね。そういう人が圧倒的に多いよね、リラクゼーション。まあ、稀に、どうですか、どうでしたかって聞く人もいるけど、そのどうでしたかって聞くのが勇気いるんでしょ、多分。それでまだ、いや、まだ辛いですって言われたらすごいショックみたいな。まだ痛いですとか言われてもね、同じことだよね。うん。だから、ちゃんと、リラクゼーション生態ですよ、これ。核心部ですからね、結構ね。問診必ずすることと、触診を必ずすることと、施術をしました。した結果、触診で痛みが軽減してるのか消えてるのか、そこで確認が施術中に大切なんですよ。施術時間内に。で、最後に問診でいろいろアドバイスとかまで持っていくっていう、このことができないとリラクゼーション生態にならないわけです。うん。だからゆみちゃんもね、こう一緒に教室で勉強してるわけだから、そこをきっちりお客さん入った場合にやってみてください。自信持ってやらないとね、その辺はね。うん、で、問診はね、まあ普通にお客さんリラクゼーションサロン来ました。で、基本はですよ、基本は寝せるまでにそんな時間かけたくないと思っちゃうわけですよ。お客様もそうだし、施術者側もセラピスト側もそうなの。だってずっとさ、問診でお話聞いてたら、この時間って60分だとしたら、60分コースだとしたら、この時間含まれてるのかな、どうなのかなって、そういうちょっと不安になっちゃったりするでしょ。で、長々とやる必要は全くないんだけど、治療系と癒し系ってそこで変わるわけですよ。もう治療系の人はどこまでこう問診で引きつけて、それがさっき言う時間でやってないんです。うん。でも60分コースは60分問題もらいたいから切る人が多いけど、その中で痛みを改善したいと思ってきてるわけだから、問診はパパパッとやらないといけないんですよ。触診もそれは慣れ経験なんですよ。そしたら大体ね、もう1分以内ですね。30秒ぐらいで問診してほしいぐらいです。うん、1分以内。そこでいろいろこう聞き出す。で、普通に来たお客様なら別にね、そんなに普通に来た感じのイメージでこちらが捉えたとしたら、どの辺が辛いですかって聞くのが基本じゃない。大体の人は肩です、腰です、足ですとか、あと頭痛いですとかいうね、その辺の確認をしただけでもまず OK なんだけど、そこでリラクゼーション生態ではどこがとこうタッチしてもらうことが重要になります。うん。言葉だけじゃなくて、お客さんに肩が辛いんです、どの辺が辛いですかってこっちから聞く。すると大体辛い方にね、自然に手がいきます。あ、この人右なんだなみたいな。で、こうやったら両方になるし、こっちだと左肩になるし、その辺で把握をしたいわけですよ。で、右肩こう触った人に対しては、あ、右肩の方が辛いんですかって確認をしてもらうことが大切なの。お客様の脳に、あ、右肩が辛い、私の主訴はここだっていうお客様の脳裏に入れてほしいわけです。そこを改善すれば、さっきから言ってるリラクゼーションだけじゃなくて、この辺の本当に辛い痛みが、例えばね、肩こりって辛いの通り越えると痛みになるからね。本当に辛い人として痛みになっちゃうんですよ。通り越えてると頭痛になるでしょ。そうあるので、その辺の確認をするっていうのがすごい大切なの。うん。で、2の肩こりと腰痛、主訴が2つある場合っているじゃない、お客さん。そういう人ってゆみちゃん的などうまあ聞き方悪いけど俺の肩こりと腰痛、主訴が2つ以上ある場合、そう、そこなんですよ。うん、そこを聞いてください。うん、すると、あ、肩こりなんですって言ったら肩こりの方を中心に置く、そちらの方に時間をかけるってことなんですよ。うん、で、最初に触る触診のところも肩が先になるんですよ。腰じゃなくて。そういうふうに分けられる。あと、本当にどちらもない両方ですっていう人は、どっちかといえば、時間内で全身やってほしい人なんで、それほど偏ってないというか、腰の方が圧倒的辛いですっていう人よりは、施術が全身的にできるので、楽っちゃ楽だよね。そんなに重くない人だよね。だからね、逆に言えば。うん、辛さがそこまで偏ってない人、全体的に疲労とかの人が多いかな、って時。うん、で、
そう、ここが3言ったね、最初に言ったお客様の思想を脳に叩き込んでください。これが大事になります。はい。どうですか、問診。だから細かくやる必要はないんですよ。治療系の人たちだったら、治療系というか本当に辛いのを改善したいんだなって来る人もいるわけじゃない。そうなるとどういうのを聞いたりします？リラクゼーションを求めてないんですよ、そういう人は。治療系で来るんで、そこに書いてあります。それ読んでください。最後です。そう、病歴を聞いてください。はい。手術歴も結構重要です。はい。自己歴。仕事やスポーツ歴。仕事なんかすごい大切でしょ。仕事によってデスクワークだとやっぱ肩こるんだなとか、いろいろそれをこちらも把握しながら、例えばモニターまっすぐ向いてますかとか聞けるわけですよ。モニターの位置で変わりますからね。仕事例えば8時間とか10時間こうやってやって、モニターがこっちだとしたらこういう首になってっちゃうわけですよ。なってっちゃうんです、本当に。そしたらそれを指示言ってあげると、モニターもしかして左に向いてませんかとか、なんでわかるんですかって、そこでまたつかみ OK なわけですよ。この先生すごいな、分かってるなみたいな思われるんですよ。あれもそうですよ。たまに骨盤を私見た時に、もしかして右足上で足組んでるでしょって言ったら、なんでわかるんですかとかも一緒なんですね。だってそういう腰になってますもんって言えるわけですよ。そこまではっきり言えるようになってくださいってことなんだよね。そういうだから問診っていうのは、そこまで治療系だったらいろいろ聞いて組み立てていくっていうのは、どこに原因があるか探っておくわけですよ。そういうこともあるということ。だからリラクゼーションセンターでは最初に言ったリラクゼーションの中で痛みを軽減させたいので、1分以内に問診してくださいって話なんです。そこで実際にやりながら、またそこからが問診なわけですよ。リラクゼーションの場合は、そこからが問診なので、やりながらいろんなことを聞いていく、コミュニケーションを取りながらっていうことになります。はい、今回は問診と注意点ね、施術可能かのお話でした。ありがとうございます。